ふいふい。すっげえ風。参ったな。豆腐入れて。ドレッシングかけて、かつぶしのせて、いただきます。眉お、肉が焼けてきた。もうね、七輪がね傾いちゃってて、うちのババサが雨の日に外に置くもんだから、オリーブオイルが黒い塩、もう残り少ない。今日はおろし大根おろしのタレも買ってきました。で、悪酔いしないように大根おろしも買ってきました。で、ホヤです。ホヤ、楽しみ。あとはねぎま焼き鳥とサラミ、これフランスのサラミ、一口サラミ。うまっ。これ焼き鳥がスキレット落ちてこないように土手になって滑り止めになってるんだよ。すんごい風ですよ。いやー、もうことはない。私の方に電気を入れて。
裏霞店のネガティブ10%の部分ちょっと近い。寒くはない。風強い。